皆さんこんにちは。日本語の先生のりこです。今日はまず最初にありがとうと言いたい人がいるんですね。それはこのポッドキャストも聞いてくれていると思うんだけれども、ブラジル人のニコラスさん、ブラジルから聞いてくれていると思います。彼は私のポッドキャストを彼のインスタグラムのストーリーズで紹介してくれました。ありがとうございました。そしてニコラスさんの勉強方法がとてもユニーク、そして素晴らしいと思ったので紹介させてください。ニコラスさんのストーリーズで彼は日本語を話してアウトプットしてるんですね。そしてインスタグラムのストーリーズで流しています。これはとても素晴らしいと思います。自分が勉強した日本語、覚えた日本語を声に出して話してみて、ビデオで撮ってそれを流す。勇気が必要ですね。ドキドキするね。間違えていたらどうしよう、恥ずかしいって思うかもしれないけれども、でも習ったことを声に出して伝えてみる、すごくいい方法だと思うんです。ニコラスさんは私のポッドキャストを聞いているだけじゃないね。聞いて私の質問に対して答えてるんですね。または私の話したトピックについて考えて話しているんです。素晴らしい勉強方法じゃないですか。皆さんもこのポッドキャストを聞くだけではなくって、そのトピックについて考えて日本語で文を作ってみる、話してみる、書いてみる、ぜひやってみてください。ポッドキャストを聞くその次のステップですね。だからこのポッドキャストすごく意味があると思うんです、ね、皆さんも今日も一緒に日本語を勉強していきましょう。さて今日は NHK Easy、ね、優しい日本語で書いたニュースで見た記事について話します。とても面白いと思ったので紹介しますね。記事の内容はコロナウイルスに関係しています。コロナウイルスのために外に出かけられない人が多いですね。だから多くの時間家にいます。家で過ごしています。するとその家から出てくる音、人や子供やペットの声や音がうるさいという文句、苦情が増えて警察に電話をかけるという人が増えているそうです。例えば近所の、ね、隣の人、周りに住んでいる人の声や音について、家でインターネットを使った会議をしていてうるさいとか、学校が休みの子供が家で遊ぶ音がうるさいなどという人が多くなっているそうです。そして今月には恐ろしい事件も起きました。音がうるさいと言って男が隣に住んでいる人をナイフのようなもので襲う、アタックするという事件もあったそうです。この音に関する文句、苦情、そしてご近所トラブルになる。これよく日本で聞かれることなんですね。ご近所騒音トラブルとも呼ばれます。騒音、うるさい音、騒音。日本はたくさんの人が住んでいて、隣の家同士が近いんですね。またはアパートでも壁が薄い、だから隣の人の声がよく聞こえる、そんなことがよくあるんです。でみんなが近くで住んでいる、
隣の人の家がすごく近い、距離が近い。だから余計に音が聞こえてしまうんだね。そして、うるさいなぁと思ったストレスが増えていって、警察に連絡したり、ね、そういうご近所騒音トラブルが起きるわけです。特に今、家で過ごす人が増えています。ね、子供も、ね、まだ学校に行かない家で過ごすという状況にありますから、さっきのような事件も起きてしまうんですね。皆さんは音に関してうるさいな、迷惑だな、嫌だなって思ったことがありますか？音に対して自分がどれだけならいいか、うるさいか、これ人によってとても違うことだと思うんです。だから難しい。自分では迷惑をかけてるつもりじゃない。普通の声で話していると思っていても、もしかしたら隣の人にはうるさいなって思われているのかもしれない。人によって感じ方が違いますね。だから難しい問題なんです。少し違うエピソードを話してみたいと思います。私の母はピアノの先生でした。昔、家で、ね、ピアノがあって、そしてたくさんの子供が家に来て、私の母からピアノを教わっていたんです。ですから、朝早くから夜遅くまで、ね、たくさんの生徒さんがいて、いつもピアノの音が聞こえていました。私は全然大丈夫でした。ね、ピアノの音がうるさいと思ったことはありませんでした。でも覚えています。昔々のことですが、近所の人が、ね、私の家に来て、私のお母さんに文句を言ったことがあるんですね。ピアノの音がうるさいと。その時から私の母は、まあ、少しだけ生徒さんの数を減らしたんですね。特に夜のレッスン、まあ、夜遅いレッスンをやめました。あと、電車の中での音はどうでしょうか？日本の電車はとても静かです。乗ったことがあるとわかると思うんですけれども、みんな静かにしてるし、携帯の電話が鳴ったりすると、周りの人はみんな嫌な顔をします。ね、ですから、マナーモードにしておいた方がいいんですけれども、まあ、音楽を聴いてる人もイヤホンをつけてるね。先日といってもコロナの前ですね。コロナが起きる前に、ね、私はもちろんベルファストでよくバスに乗っていたんですけれども、バスに乗っていると若いティーネイジャーのグループがスマートフォンで音楽を聴いていたんです。でも、イヤホンをつけずに、なんと大きな音でガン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 と流しながら聴いていたんですね。私はものすごく嫌でした。うるさいなあこいつらと思ったんです。まあでも若いし、ティーネイジャーだし、そんなこともあるかと思って、別に、気にしないようにして、私は自分のスマホとイヤホンで自分の音楽を、まあ、聞いていました。でも、公共の場、ね、そういうバスのような場所、バスの中のような場所で、大きい音で音楽を聞くっていうのは、まあ、マナー違反、ちょっとどうかなと私は思います。このように、音に関しては、本当に、ね、人にとって感じ方が違いますから、まあ、気をつけた方がいいこともありますね。はい、それでは今日は NHK ウェブイージー、優しい日本語で書いたニュースの記事で、コロナのために、ね、出かけられなくて家にいる。そして近所の人の音がうるさいと警察に言う人が増えているという話をしてみました。はい、それではまた明日。